おはようございます。釣りに来ました。まずついていた沈み節 2.6 インチ、まだ5時なのに先行者の方がいますね。なのであっち行きたかったんですけど、あっちには行けない。朝らしくちょっとトップウォーターでバズベイトでない。これバズベイトガチャガチャさすと炭の方をやらせてもらおうか。こことあっちとつながるこの辺濁ってますね。なんか泡立っとる。ちょっとスピードが速いかな。車の温度計で17度やったっけな。ちょっといつもより寒いもんね。結局いつものところに来てしまいました。ここはでっかいハチがおるね。でもお花に夢中。こんなハチがブンブン飛んでます。それな、移動しますかね。ちょっと細いけど結構長いぞ。頑張れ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 。網が取れ。頑張れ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 。あばば。諦めかけてた。イエーイ。うわ、ごめん。まだ暴れたりんちゅう感じだね。やったぜ。40ぐらいありそうやね。やりました。こりゃ嬉しい。お、ごめん。
トレティヒッパーが歩いていきましたね。やったぜ。このライトテキサスでこの辺りをこちょこちょして帰りますかね。僕帰る。ぷい。ぷい。僕帰る。ぷい。